ロハスブラー TV ショッピング、どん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 やってまいりました。いやー、もう9月もね末になりましたけれども、はい、ちゃんお元気でしたか？いや、お元気でした。なんか秋が迫ってまいりましたね。はい、ところで秋といえばえい、秋といえば秋ですね。ああなんかテンション上がりますね。なんか色もですね、なんか秋色になりましたね、はい、そうですね、秋をイメージして、秋をイメージしてコーディネートしてくれたんですか？はい、そうです、そうです。はい、今日はね、えーちゃんね、天然素材 100% のね、うん、これ、だし&栄養スープなんですよ。はい、あ、だしですか？だしなんですよ、あ、まあ、じゃあこれからもあの食欲の秋ということで。そうなんですよ、はい、やっぱり ね、秋はね、うんうん、食欲でございますので、はい、やっぱりね、だしはね、うん、基本でございます。はい、そうですね。もう鍋とかね、そんな時に使っていただこうということで、うん、今日はだし&栄養スープなんですね。はい、早速なんですけどね、はい、天然っていうことなんですけれども、うんうん、天然のね、由来っていうのがあるわけですよ、はい。うんうん。はい。それちょっと読み上げてもらっていいですか？はい。それでは読み上げますね。天然だし、ペプチド粉末、でんぷん分解物、キャッサバイモ、タイ、カタクチイワシ、九州近海、カツオ、鹿児島県近海、昆布、北海道、原木栽培しいたけ、大分県、無臭ニンニク、山口県、以上です。はい、はい、まあ、このようにね、本当にね、裏表示見ていただいたら分かるようにね、うんうん、もう何にもね、入れてないわけですよ。そうですね。それが丸ごと入っておりまして、この500グラムの中に、うんうん、なんとですね、はい、こちら見ていただいたら分かりますようにですね、カタクチイワシ150匹から200匹。そんなに入ってるんですか？そうなんですよ。こんな500グラムの中にね、はい、もうペプチド化してるから小さいんでね。もう水族館できるじゃないですか。もう水族館できますよ。いや、発想だ。うん、さらにですね、はい、カツオがですね、1本も丸ごと、うわ、贅沢ですね。はい、カタクチイワシとカツオ、もう水族館できますね。はい、はい、それなぜかね、昆布も入ってます。昆布まで、はい、650グラムですね、うんうん。それと原木椎茸、はい、15から20個入ってるわけですよね。それで最後に無臭ニンニク、はい、30個から35個玉。35玉も。はい。まあそんな形でね、はい、本当にこれ飲むだけでね、うんうん、元気になるわけなんですけれどもね、はい、あのお塩がなかったでしょ。そうですね、塩分っていうのはナトリウムとかありませんでしたね。そういう意味で高血圧の方でもね、お料理どうしようかなと思うんですけれども、うん、奥様はね非常にお料理しやすくなるわけですよ。そうですね、特に気にしなくてもなりますもんね。はい、はい、まあ早速ね、どんな味か、うん、まあ塩分がなければ美味しくないよっていうことがありますんでね、うん、そこはちょっと気になりますけどね、はい、ちょっと飲んでみますね。はい、はい、作ってます。じゃんじゃんじゃん、ちょっと音楽かけてくれますか？じゃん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 すごいきめこやきまやかです。はい、噛みましたね。はい、はい、それを、入れます、はい。これお湯でございます。はい。はい、もうこれね、大体でいいです。もう、はいはい、本当にね、はい。うんうんうん。はい、これでね。結構もう見た目からすごい色がしっかりしてますね。ね、黄金のね、うんうんうん、本当に色がね、はい。はい、これ混ぜますね。もう、はい、もう全然で、ほら、ね、沈殿してないでしょ。混ぜなくてもしっかりすぐ溶けるんですよ、はい、もう本当にこれね、はい、これでどうぞちょっと飲んでいただいていいですか、はい、黄金の、黄金の、なんかデジルって呼んでましたね。まさにだしですね。だしです、黄金のだしね。黄金のだしをちょっといただきます。はい、はい、うん、しっかりしてます。すごい味がもう凝縮してて、はい、もうのカツオとか昆布とかも感じます。感じます。はい。ちょっともう一杯飲んでもらっていいですか。もう一杯いただきます。はい。いや、もう匂いがすごい。この時点で匂ってきます。すごい。いい匂い。香りがいいですか。はい、香りがいいです。うん。うん。やっぱりすごい優しい味ですね。味はあるんですけれども、すごい胃にも優しそうな、うん、あのまろやかな味ですね。うん、本当に。ああ、よかったー。A ちゃんなんかどっちかって若いから、はい、うんうん、ガツンと味がついてる方がいいと思うんですけど、うんうんうん、どんなんですか？そう
傾向的には。そうですね、傾向的にはでも、うん、結構こういう和のさっぱりした感じも好きですね、はい、あ、そうなんですか、はい、結構肉じゃがとか、うん、そういうのも作ります。え、お料理作られるんですか。します、ちゃんとしますよそうですかちゃんとしますよあ、そうなんだ、はい、へえ。じゃあこれね、一応ね、うん、使い方なんですけどね、はいはい、和洋中使いまして、うん、はい、それで、こちらちょっとカメラさんよろしくお願いします。はい、はい、こちらですけどもね、はい、お汁に入れていただいたり、はい、またね、チャーハン、うん、それとわかめ、はいはい、栄養スープとかも作れますしね、うんうんうん、それとオムライスとか、はい、炊き込みご飯とか、まあ、いろんなものに使えるんですよ。そうですね、スープだけじゃなくて、スープだけじゃなくて本来はそういうものにどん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 混ぜていただいて、はい、それで、やっていただくというのがポイントなんですね、うんうん、本当に万能ですね。はい、はい、ありがとうございますまあ、それでね、これね、実はね、病院食にも使われておりまして、はい、やっぱり病院っていうのは栄養不足になるわけですよ、うんうん、そうですね、ね、うんうんうん、ですからこういったお汁というか出汁をね、はい、直接今のように飲んでいただいてもいいし、うんうん、っていうことで非常にありがたがられてるんですよ、はい、そうですね、やっぱりさっき飲んだ時すごい優しいので、うん、そういう病気の方でもすごい手軽に、そうなんです、はい、胃がちょっと調子が悪いとかね、うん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 、そういう方にも非常に優しくて、はい、メリットちょっと書きましたんで、はい、ちょっと読んでいただいてよろしいですか。はい、メリットがこちらですね。はい、はい、それではいきます。1、飲む点滴と言われ20分から30分で吸収されます。2、丸ごと天然でペプチド化され栄養分たっぷり。3、食欲のない方でも飲むだけで栄養が取れ病院でも使われています。4、骨粗鬆症の予防や疲労回復、美肌作りに。5、塩分がないのでどんなお料理にも使えます。6、500g 入って3375円とお買い得です。はい、はい、ありがとうございます、はい。まあ、A ちゃんね、はい、お料理なんかされるんですか。そうですね、はい、やっぱりさっき肉じゃがとか、まあ、これからだと寒くなっておでんの時期なので。あ、おでんね、はい、おでんとかにもやっぱり出汁は必要になりますもん ね、 ね、はい、非常にね、はい、まあ、用途が幅広く、うん、そして、お料理が美味しいこの秋から冬にかけてね、はい、随時使っていただきたいと思います、はい、使ってくれるかな。はい、もうバリバリ使って、もう A ちゃんの料理いっぱい作りますよそれではね、お買い求め、方法を A ちゃんよろしくお願いいたします。はい、お買い求めはこちらの概要欄に URL 貼っておりますので、そちらからお願いします。はい、ありがとうございます、はい、ではまだまだね、これから、寒くなります。お体も気をつけましてね、しっかりと栄養をとっていただいてそれで風邪とかね、はい、まだコロナ、まだまだね収まっておりませんけれども、うんうんうん、とにかく免疫力と栄養をつけて、頑張って冬を乗り切りましょう。はい、それじゃね、はい、行きますよ。はい、さよなら